おはようございます。今日はあんまり天気が良くないんですが、今日も楽しんでいきたいと思います。雲海テラスに行くためにロープウェイに乗ります。この日はあいにくの雨模様です。雲海テラス来たけどまみれです。雲海テラス限定の飲み物を飲みました。ペンションに戻って朝食です。ボリューム満点。美味しすぎて朝からもりもり食べちゃいました。こちらは富良野にあるラベンダー畑です。綺麗。お花がいっぱいですね。綺麗です。めっちゃカラフルなお花。綺麗です。北海道といえばやっぱりメロンですよね。いただきます。めっちゃ色綺麗。甘い。おいしい。いただいちゃおう。いただきます。めちゃくちゃ甘い。甘っ。めっちゃ甘いです。北海道のメロン。色かっこいい。でも治療中なんだからいないです。そうなんだ。何の治療中？餌を食べる姿が可愛すぎてもういっぱいあげちゃいました。この子はとても前髪が特徴的ですね。可愛いです。美瑛放牧酪農場にやってきました。ソフトクリーム。めっちゃ濃厚。ソフトクリームもチーズもミルクの味がとっても濃厚で美味しかったです。牛がいっぱいいます。トルカトービスか。すごく立体的に見えますが、これ実は絵なんです。とてもリアルに見えますが、すべて絵です。
これは特に不思議で何回見ても最初わからなかったです。こちらもとっても不思議ですね。身長が同じ部屋の中で大きくなったりちっちゃくなったりします。まるでジブリの世界に出てきそうな可愛いお家に来ました。野菜の色がめっちゃ綺麗。チーズがとっても濃厚で野菜も味が濃くて美味しかったです。旭川市博物館では昔の日本で使われていたような電話とかいろんな道具が見れます。割と広いわ。すごい昔のお家上がってみたいと思います。お邪魔します。あ、すごい畳で屋根こんな感じになってて、すごい昔の日本って感じですね。すごいレトロです。なんかお酒の博物館に来たよ。本日泊まる宿に着きました。北海道の1位の宿さんに来てます。ソフトクリームを今から食べたいと思います。いただきます。美味しそう。めっちゃミルクが濃厚で美味しいです。最高。じゃあ飲んでください。生じゃないコリコリして美味しいカレー。美味しい。甘っ。
味しいよ。唐揚げ粉つけてある、揚げてある、美味しい。甘っアスパラ。それかさ、もう明日富良野牛のステーキは噛めば噛むほど味が出てきてめちゃくちゃ美味しいです。牛美味しいの。本当にめっちゃうまい。あ、待ってんの？あ、じゃあ待って。おやすみなさい。